今日はサッティのチャレンジャーに向かっていますが、途中でコーヒーブレイク桜みくらに寄りました。実は桜みくらで無料券が一つ出ちゃったのだ。コーヒーかカフェラテ M サイズなんて、こんな無料券って嬉しいよね。なんでそんなん出ちゃうの。桜みくらでもらってきた無料の M サイズのカフェラテ、イエーイ。ただのもう美味しいよねでもちゃんと買い物もしたよ。うん、モナカとあとカフェラテももう一本買ったよ。すげえ、クリーン、あの泡泡、おちょっと飲んでみな。スムース、うまそう。ものすごい泡泡な。ついた。ついた。いただきます。ただのものはうまいよね。あ、上の方が泡泡、うまいうまいうまい、すごいな。なんかこれうまい。でもコーヒーも97円なの、このサイズ。安いよね。桜みくら。うまいです、うん、桜みくら。うん。今日はサッティに向かっています。今日も母を連れてきてしまいました。なんか雲の中に雲が入ってて面白い。さて今日は、今のところ天気がいいけど、天気が大荒れになるみたいですね。あ、今日は雲は綺麗ですね。よっぽど気に入ったもんならしょうがない。でもいないね。サギちゃんたまにいるんだけどね。何して遊んでるんだろう。みんなでも生活に追われてるんだろうね。ご飯食べないとって。なんか食べちゃった。今日も面白い雲がたくさん並んでおります。オーラの空は面白いですね。ミルクバンド聞いてるの。ただボヨンボヨンなんですよね、オーラの方はね。ひよちゃん、キツツキみたいな雲もあるし、面白いよね。サルタヒコさんね。あー、この濃い、このなんか人が寝転んでるみたいな面白い雲。面白いね。あ、でもドラゴンの横側にも見えるな。横顔見えるみたいな。ね。天狗の横顔見える。うん。あ、白天狗さんかも。天狗見てよ。うんうん。そうそう。ちょっとキヨちゃんに見せちゃ危ねえよ、カニコ。ダメダメ。うん、危ねえから。白天狗さんだ。ね。龍神様に白天狗さん、ありがとう。ね。ほんとだ、白天狗さんだ。天狗さんもいろんな色あるんだって、黒天狗さんとかカラス天狗さんとか。今日は、サッティのチャレンジャーに行くのに、いつもとは違うルートを通っています。コストコの名和店を通って、で、あの、インタイム搬入ですけども。およそ400メートル先、昭和橋を左方向です。はい。そうそうそう。あの、多分、羽生のイオンとかあっちの方を通って行きたいと思います。最初の県に入りました。菜の花が綺麗だね。今週はね、カネコ、黄緑がね、あれ、ラッキーカラーなんで、黄緑を目に焼き付けて、黄緑、黄緑って思ってるといいんだよ。ね。黄緑、黄緑。黄緑。黄色がありして。綺麗ね。若草色って言ってた。うん、ね。すごいなんか風が強い。うねうねしてる。雪とか降っちゃうのかな。でも雪が降るかどうかわかんないけどね。の駅羽生を回ってきた。あ、ここもすごい綺麗だよね。あんまり通らないよね、うん、通らない この道はね。通らない道を通るのは楽しいね。あー、すごい。あの辺り一面菜の花。またここも菜の花、うん、ねー、菜の花綺麗ね。お花見しに来たみたいな感じ、うん、ね。白天狗さんにも会えたし。やばい、綺麗じゃない。なんか下も右も左も両方目の保養ですね、これはね。ほんと、やー、ありがとう。菜の花さん、ありがとう。めっちゃ綺麗じゃないですか。ね、今日は勝てるかな、キヨプ。ね、これは縁起がいいですね。限界ですね。今日は、昨日だってとんかつカレー食べたからね。カツカレー食べた。そう、カツカレー食べたから勝てるように。カツカレー、日清さんだっけ、美味しかったよね、カツカレー、うん、ね。黄緑も
目に焼き付けて、黄色も目に焼き付けて、なんで素敵なんでしょう。なんでだっけ、あの食堂、あのなんだっけ、あの沼田小餅村にある、そうそう、小餅村だよな。あのなんだっけ、長い食堂、長い食堂のもつ美味しいんだけどさ、マプちゃん座れないんだよね、あの椅子が狭くてさ、ねえ、そう、2人分だから倍いただきます。2人分かい、どこが、どこが2人分って言う、左にね、あ、だからディスられたんよ。白もくれん、綺麗に、うん、ただいま火事に入ります、火事だって角に入ります、昔の天神中に。カス未来館だって。あ、違うわ。道の駅数の未来館だって。あ、本当だ。今カスって言ったの。カスじゃない。カズ。カスじゃない。今カスって言ったの。カスの皆さん、すいませんでした。カスじゃなくてカズでした。カス。ダメだよ。ディスっちゃ。メガカスしちゃうから。メガカスさん。うん。わっちゃうね。あ、メガカイ。マプちゃん目がかゆい、花粉で。なんだね、もう4号に出されて、結局あの権現堂出されちゃうのか。権現堂を避けていこうと思ったのにな。いや、どうなきゃ言えねえんだろうね、やっぱり。なんかまた栗橋。っていうか、いつもの道の方が早かった。じゃあ、いつもの道の方が混んでたかな。わかんねえ。近いような、遠いような。でもなんかいつもの道はほとんど曲がるとこないけど、今回は思いっきりグリグリして曲がるよな。角ってさ、なんか童謡ふるさとの、童謡のふるさとのなんとかって書いてあったけどさ、なんかね、なんだっけ、七夕様って、七夕さらさらだっけ、うん、乃木くんに揺れる、軒場に、でもやっぱ七夕サラサラ、軒場に揺れる、ホートケサーモードンブラポやったっけ、あれホートケサーモードンブラポ、全然違うよ、スナゴランで、七夕サラサラ、笹の葉、笹の葉、笹の葉か、笹の葉、七夕サラサラ、お星様ギンギラギンじゃなかった、あ、そっか、大星様ギンギラギンギラ、違うか、金銀砂子、なんで砂子なんだろうね、砂の子供なの、なんか意味は知らない、はい、反対東を左方向です、なんか橋に出されちゃったんだけどね、利根川橋、南爪110m、 でも125号から4号って書いてある、やっぱり4号出されるんだ、人が川の中入ってる、うん、じゃあ近道か、やっぱりだいぶ近道だ、うちらはあっちから来るんだ、 あっちから小山の方からな、ぎゅーっと来て、うん、あー、そっかそっか、ここでほら2車線になるとこやろ、やっぱだいぶ近道ないよ、あ、近道なんだ、なんか全部くにゃくにゃしたけどな、もう決していいよ、もう分かったから、やっぱり権現堂の前、やっぱ疲れる、疲れてる、やっぱいつもの道や、さてどういうわけか、いつもの道に出てきてしまったナビさん、どうして私たちの気持ちを分かってくれなかったのか、でもどうしてもこの道を通りなさいということだったのですね、またいつもの道に来てしまいました、いつも違うルートで来たのになぜかしら、ね、キュちゃんすごい、あのハの字、うん、車輪が斜めになってる、すごいね、てかある意味さ、運転ドライバーテクニックがないとさ無理だよね、いやまあけどほらカーブとかグッと踏ん張るんだよ、あのハの字だと、うん、カーブでスピードが出せる、だからすごいよね、上手だよね、こういうの運転する人はね、雲があった、慣れてるんだな、ていうか怖くて運転できねえよ、できねえよ、どうなるんだろう、ていうかさ、多分カーブで曲がるときハンドル取れるだろう、だって今日のあれ、今日休みかしら、水曜日って休みだっけかもしれないな、なんか10時半からって書いてあった、知らなかった、でも
ちのボートピアさんはめっちゃ混んでるね。混んでるかね。あ、微妙に混んでる。教室あれだからね。まだいい、後で。うん、ちょっと他でいいか。いい、他でいいって。あ、そう。うん、ちょっと寄りたい。いや、俺寄りたくないよ。ね、大丈夫。まだ出ないと思ってた。うん、すごいね。あ、けど、開演、あ、結構混んでるな。うん、混んでる。あそこにもダイあるんだね。あ、そっか。うん、後で出てくからいい。うん、ダメなんだよ。出ねえんで、出ねえと出ねえ。わかった、わかった。うん、今日はもっと混んでるかな、昨日よりも。今日はなぜか祭日の日、祭日の日がお休みだからね、珍しく。珍しい、ね、ね、祭日の日はやっぱりチャレンジャーさんもすごいかな、ね、あー、やっぱり渋滞ですせ。川津桜さん、川津さくらさん。でもあっちもやっぱ捉えるんかな、なんか旗が立ってるからな。あ、でほらここなんか今飲酒の取り締まりや花見でな、飲酒して、あ、それでおまわりさんがいたんやんな、うんうん、ふらふらしてる車があったらな、うん、危ないからな、うん、てる写真。だって桜全然咲いてないもの。ねえ、そんな様子だったもんだから。でも川津桜は咲いてるじゃん。お花見の駐車場ではありません。お花見の駐車場ではありません。あ、でもなんかキッチンカー出してら、勝太郎の方で桜弁当だって。そんなこと書いといてな、お花見の駐車場ではありませんってな。だからほら、このだってこのカスタローの駐車場だから、だったら桜弁当なんかしないじゃん。すごい。ああ、もうじね、こんな感じだ。物々しいですね。すごいですね、あ、桜祭り。物々、うん、しい。あ、もうここで多分そう聴衆、聴衆、うん、でもあれは出てないのかな、屋台は。屋台出てるのかな。出てるよ、もういっぱい入ってるよ。あ、やってる。焼きそばの匂いとかプーンとしたもん。本当。うん。あ、すごい。団子、団子、団子。あ、いや、2イカ。いや、すごい。塩イカ。こっち思い切りなんかパクってんじゃん、コロナ。あれ、今日やってるの？やってるんだ。やってないかと思った。あの、ネットにはやってないって書いてあったやんけど。桜祭りの時に、やらないってはねえよ。儲かるもんな。相乗効果や。まだパンあるし。うん。うん、綺麗ね。あの旗パンもあるし。なんか、あ、わかった、わかった。うん。でも近くの人歩いて見に行くんだね。でもこっちも桜祭り駐車場ってこっち知らないね、うん、あれまあ雲が多いですよ、さってさん。もう少しでチャレンジャーに着こうとしております。ただいまの時刻は11時3分。昨日よりもだいぶ早いですね、キヨプ。いい感じじゃないですか。そこじゃねえよね、まだ先ですよ。まだ先です、うん、まだこのお蕎麦さんがあってね、お蕎麦さんも食べたいと思うんですけど、これ YouTube ダメなんみたいでね、写真とかも撮っちゃいけないということで。まあでもお蕎麦を食べるのは勝手ですけどね、美味しそうだけどね、うん、これがいつもの、あ、もうちょっと先か、ね、もうちょっと先やね、いつものセブンです、うんうん、あ、今のおばあちゃんは近所のおばあちゃんだ、うん、うん、まあ、ちゃん歌歌ってた。あ、またあの人またいる。またまた、あの、あそこのパチゴンさんにいつも歌っているよね。今日も着きましたね。
今日はなんか混んでますね。いつもと同じような日もするけど。混んでるみたいな。一番端でいいんです。一番端で。一番端で。ちょっとまだ意気込みちょっと聞いてなかったね。あ、そっか。はい、今日の意気込みはどうですか。ついちゃったけど。キヨちゃんパチンコ頑張るよ。やっぱりパチンコ頑張るよ。キヨちゃんやっぱりパチンコ勝つよね。キヨちゃんやっぱりパチンコ強いです。はい、大丈夫ですか。寒いですよ。はい。ただいまの時間は2時6分。いってらっしゃいまし。うん。さて、今から、キヨプは、うちうち開始。カネコむせちゃった。今日は、サッテの上高野って読むのかな?にある、エムズタウンに来てみました。ダイソーと、マルエツと、スギドラッグに用事があって来ました。この、エムズタウンは便利だね。何でも揃うよね。うん、コインランドリーもあるし、歯医者さんもあるし、ABC マートもあるし、セカンドストリートもあるし、ヨガもあるし、スギドラッグもあるし、マレーズさんもあるし、あの、映画館もあるし、ね、床屋さんもあるし、ダイソーもあるし。今、桜ホームに行ってきました。3時6分です。3時のお知らせ聞きそびれちゃったな。あ、ちょっと車が増えてきた。どこ？そこ。目と鼻と、こう横顔見てるの。すごい焼けてる。あ、そこの辺だろ。国立様だろ。雲が面白いね。今4時過ぎたけど、今日は放送がなかったのかな。今日はだって春分の日だからね。こんな格好してます、母。こんな格好してます。黒雲さんがすごいです。これはやばいっすよ。では雨降ってきました。風も伴って吹いております。気流はどうなんだろうか。あ、雨止んだ。何だったんだ、さっきの大雨。すごかったよね。明るみがさしてきた。雲が流れてる。すごいでかい雲だ。嵐の後の静けさって感じ。虹が出てこないかな。これでも大人なんだろう。あ、びっくりした。なんか、電線の色がブルーになってる。なんで?さっきの おばあちゃんは保護されたみたいによかったね。うん、5時になった。ボラ貝吹いてる。うん。5時になったね。風が強いですね。車の中側ロデオ状態です。風がすごい強い突風です。居眠りこいてたらダメだわ。めっちゃすごい風。あ、前奏を表現するのってなんて難しいんだろう。マピちゃん楽器できないからな。雷なんで。なんかドラムが鳴ってますよ。すごい、すごい天気になってきてしまいました。雲がすごい模様になっております。青空なんだけど、黒雲さんと白雲さんと夕日が出てて、それでドラムが立って、すごいね。雲が面白くなってる。風がすごいんだ、なんかね。笹の葉さんがビヨンビヨンしてる。お疲れ様でした。今日はどうでした？やられてしまいました。ああ、そうなんですか。こんなんだ、なんか踏んだ。なんだこれ。はい、それで、いくら?5000円負けてしまいました。ああ、それで、あの、投資は投資、だから、5000円投資で、何ももらえなかったです。うん、ああ、そうなんですね。わかりました。帰りましょう。はい、たまにはいいです。ゴンゲン山だろ。うん、ゴンゲン堂。屋台が、提灯がついてね。結局、これだから夜桜見物するんでしょうな。ただ、まだ花は咲いてません。でも屋台がいっぱい出てるからさ、それだけでも屋台ワールドって感じ。な、そんな感じ。いやー、これ夜は初めて見た。初めてこっち撮ったからね。綺麗だね。綺麗ですよ。ライトアップってやつですな、これ。お金かけてますね、さって。1000円取りますわ。電気代だけでもな、だいぶ行きますもんね。
これは1000円取られてもしゃあないわ。綺麗だもん。な。夜見ればね。本当に。見てほら、そのままずっと撮ってる。な。めっちゃ綺麗だ。めっちゃ綺麗です。初めて見た。ただ、何時まで開いてんだろう。それは知らんけど。うん、けど、まだ車はもういないん？あんまいない、ね。うん。ああ、もう閉門にはなってるんだ。だけど、ちゃんと夜もね、提灯がついててね。うんうん、綺麗じゃないですか。うん、なあ、すごいんです。なんか、こんな綺麗なんだ。やっぱり桜だ。桜だよ。ね、まだ桜咲かんけど。な、桜の町。けどここは宴会はしてはダメなんだよね、確かね。あ、ダメなの。うん、だから、まあ飲酒ちょっと飲みながら歩くっていうことはできるかもしれないけどな。